ってなんだっけこれ。コード R っていうのよくわからんけど。クインテッド。知らねえ会社だな。エンターテイメントスクエアパトリッシュ。知らねえ。これなんか見るよね、ADX って、うん、ドリームキャストチームセブン。やらせろ。ウェイクアップ。のジェット。綺麗だね。セガサターン。飛ばしていいかな。飛ばすよ。あ、飛ばせた。1998。あ、出しちゃった。まあいいや。長野オリンピックがあった頃だよ。徹夜。いや、徹夜くんで。徹夜くん頑張れ。トランスミッションを選択してください。これ潰れるな、そこが。マニュアルディア。優しいディア。喋る。いいね、いいね。エッソ。あれ？ハムケン買ってんの？これ。バイトで寝てるって。疲れるよ。これさ、なんとか D じゃん。さんがどなたか分からない。悪魔のセットじゃねえかこれ。徹夜っていうんだ。秋葉はまずかったんだね、さすがに。30がさ、初めて。やべえよ。いい意味でやべえよ。金、あれ、ちょっと安かったのかな、S30。今、距離がついてるでしょ、どうせ。あ、長いわ。86か。
なんとかリーと、なんとかミッドナイトを足して2台終わったような設定なんだ。まあ金かかるよね、車は。特に今とかも。その理由って何だろう。盗んじゃった。嘘でしょ。何この自転車やってもなんとかサイクルじゃねえの。女の子なの。美穂って女の子なの。親父っぽなった。親父さんがすごいチューナーだったりするのかな、この辺。何したの？あれ、どうしちゃった？はいはい。これ結構会話長えな。まあいいや。の絵がなんかエロゲーっぽいんだよ、これ。大丈夫で、そういうのうろうろしてた。あ、今、うん、真上、カメラ向けてるから。すいませんね。おぉ。100万。300万もあるとかね。なんとか大丈夫。誰だこいつ。庄司。なんかね、コード R っていうね、セガサタンの謎のドライブゲーム。私、話しなくないにさ、予定だったんだよ。プレステーションの高校生が。はっはっ。あと家が分かった。いやー、まあいいや。秘密の王子様がやって、あれ、この時代って、銀行から楽に金を引き落とせたんだよ。怖っ。なんかこのゲーム、親のなんか家にあった通知を勝手に使って悪魔の Z というかフェアレディ Z を買った設定らしい。そして全然ゲームやらせてくんないっていう。会話がね、長い。でね、主人公、哲也っていうらしいよ。哲也。うん。しかも、車がね、ま、悪魔の Z と同じでね、ミッドナイトブルーのね、S30 だから。やべえゲームだな、これ。うん、大丈夫だよ。あー、いや、後でまとめて出します。自動車が嫌いなんだ。はい。車が走ることが好きなんだ。プロレーサーになるんだ。やらせるよ、だから。こんな石。まあ、ストーリーモードだからしょうがないね。ストーリーモードやるんじゃなかったって感じがしてきたけど。坂本自転車ってやべえよな、名前。北見サイクルの、開いちゃった。パクったぜ。でもこのミコって女の子はわかんない。あ、これ会話だけで10分ある。泣いてたんだ。
峠があって、はい、どうしようね。会話だけで終わっちゃった。